イベントインフォメーション熊本。さてこの時間は熊本県内で行われますイベント情報を短くいくつかご紹介していきます。さて毎年この時期になると熊本市役所のロビーなんかで行われていました熊本市復興震災復興パネル展、こちらが行われます。4月の16日例年でしたらば熊本市役所のロビーで行われていますけども、今年はビプレス広場の方で4月16日土曜日朝9時から午後5時までこのパネル展が行われるそうです。また16日を前に4月の14日15日には下通りアーケード内でも一部公開されるということになっていますので、今復興してきている熊本一体どんな風に変わってきたのか、そんなパネル展ぜひよかったらご覧ください。詳しいお問い合わせは熊本市広報課電話 096-328-2043 番、 096-328-2043 番になっています。続けては熊本県伝統工芸館1階展示室で行われるイベント、中村総次郎アンティークトンボ玉アクセサリー展が行われています。こちらは4月の12日からスタートしているんですが、4月の17日日曜日まで古代エジプトから中世ベネチアに至るアンティークのトンボ玉やオールドシルバー、チベットのトルコ石、琥珀、サンゴなどでデザインしたシルクロードの装飾品約300点を展示販売しているんだそうでございます。これなかなか綺麗な感じですね。ちょっとね、自分の おしゃれに取り入れたりとかできそうな、そんなものがたくさん並んでるようですけれども、朝9時から午後5時30分まで、最終日の17日日曜日は午後4時30分までになっているそうで、場所は熊本県伝統工芸館1階展示室です。休館日月曜なんですけれども、今のとここれでお休みはないですね、今日からではお休みはないかと思います。主催はマヌーさんっていうところなんですけども、詳しくはこのマヌーさんにお問い合わせください。電話 096-344-5015 番、 096-344-5015 番までお問い合わせください。さて最後は熊本新都心プラザ、これついこの間まで森都心って呼んでたんですが、熊本新都心プラザ、熊本駅前にあるね、こちらの方で行われますプラザで子供祭りが4月24日日曜日に行われる予定です。楽しい図書館クイズラリーとか、工作キットを配布して作って遊ぼう魚釣りなどが行われるそうで、朝9時半から午後4時までなくなり次第終了ということで行われるんだそうでございます。場所は3階の、図書館、ですね、図書館のコーナーのところになります。自動コーナーかのところで、申し込み不要で遊びに行くことができるんだそうです。対象は小学生以下、親子上映会、不思議駄菓子屋、先天堂や本に関するクイズに答えるとプレゼントがもらえる図書館クイズラリーが行われるそうです。親子上映会、不思議駄菓子屋、先天堂の方は2020年から放送されているテレビアニメシリーズの第1話から第10話までを上映、4月の24日のこの時間の方は、こちらの上映会の方は午後2時から3時半、受付は1時半からということになっています。場所は5階のプラザホール、どなたでも参加できますが、100名程度、参加費は無料ということになっています。できればこちらの方は申し込み事前に図書館カウンターまたは電話、メール、ホームページ申し込みフォームにて、受付を行っているそうです。そして、楽しい図書館クイズラリー、こちらは先着70名で、工作キットを配布して作って遊ぼう魚釣り、こちらは先着40名、ということになっているそうです。お子さんに楽しい時間を過ごしてもらうのにとてもいい企画なんじゃないでしょうか。4月の24日日曜日、朝9時半から午後4時まで、楽しい図書館クイズラリー、そして工作キットの配布、作って遊ぼう魚釣り、ぜひこちらは参加申し込み不要で小学生以下が対象ということで、場所は3階図書館自動コーナーということになっているそうです。プラザで子供祭り4月24日お出かけになってみてはいかがでございましょうか。というわけで熊本県のイベント情報3つまとめてご紹介いたしました。以上です。後席 Thank you for your listening. Good Air.com.
Stay tuned。 九州をテーマに九州を盛り上げようと頑張ってお届けしていますインターネットラジオグッドエアでは、現在皆様からの情報を募集しています。観光情報、イベント情報などなど、九州にまつわるものなら何でも OK です。お店の紹介をしてくれとか、そんなんでも全然 OK ですよ。原稿書いてくれるならガンガン CM とかもね流していきますので、ぜひぜひ情報をこちらまでお寄せください。お待ちしております。詳しいことはインターネットラジオグッドエアの YouTube の概要欄の方、こちらをご覧いただきまして、メッセージを送ってもらったり、メールを送ってもらったりと、そういった方法でこちらまで情報をいただければなというふうに思っておりますから、どうぞよろしくお願いいたします。お相手は中村健太郎でした。また次回よろしく。バイバイバイ。